年だから。噛んで飲んでないさ、だって噛んでないでしょ。あ、これ何やったんだ今。ほら。
あちし、待ってだよ。ほら。換気大事ってことだよね。中国にこっちも近づけたのね。上がるね、やっぱね。生活道路なんだね、きっと。
す。